よーし、やっていこう。どうも、ライスゲームズのライスです。いやー、マンキー強いね。今、マンキーの能力見る？めっちゃ強い。こいつやっぱ強いね。43、24、45、29。空手チョップが強い。で、乱れ引っ掛けも覚えました。勝ちました。勝った。全然余裕で勝った。もう空手チョップと乱れ引っ掛け、乱れ引っ掛けも5回食らったらもうスターミーもうとんでもない、痛えってなるよ。マジで。ちょっと硬いけどね、あいつ。ちょっと硬いんだけど、乱れ引っ掛けあったらもう余裕でしょう。で、次、こいつ倒した後、穴を掘るとか手に入るから、もう穴を掘るとか手に入ったら、もうマチスも、ポーンよ。ポーンで終わりよ。じゃあ、こいつは、空手チョップと乱れ引っ掛け、どう食らうんだろう。乱れ引っ掛け一回打ってみようか。どんなもん？あー、そんなもんなんだ。だいたい3回食らうのが平均的。あー、5回食らったね。まあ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 。5回くらったらまあ5回くらったらまあまあいいとして。いや、まあそれはいいとして。で、カラタチョップ、入ったーん。はい、お釣り。まあ、人手マンの、ミラ引っ掛けあれぐらい食らうわけよ。そしたら、スターミーは、まずはカラタチョップ、ディフェンダーをやってからの、もう関係ねえからね、ディフェンダーやろうがな、ね、カラタチョップ、うるえ。うるえ。まあ、そんなもんね。じゃあ、ミラ引っ掛け。44からの、やわうわ、勝ってうわ、怒り猿弱い、怒り猿じゃない。マンキー弱い。勝ってな、カッチカチやな、こいつ。カッチカチ。うわ、なんこいつ、俺のチンコより硬いじゃん。勝った。うわ、硬くなるしてきた。カッチカチやな。なんか、さっき、あれ、なんか、ツイッターかなんかで見たぞ。うわなんとか新一、なんとか芸能界で R1 グランプリでなんか優勝した、なんとか健一のチンコぐらい硬いじゃん、こいつ。カッチカチやな。ガッチガチやん。いや、ちょっと待って。穴を掘る覚えさせれば勝てると思う。穴を掘る確か覚えるよね。じゃ、まずは、ここのロケット弾を血祭りにあげて、ちょっと、カッチカチの穴を掘るをもう、下からドーン。あいつ、メスだよ。メスやろ。もう下からドーンよ。蹴るやろ、これで。ワンリキだっけ？スリーパーだなかったっけ？ピカチュウ版でちょっと違うんか。これは空手チョップで。空手チョップ、この雑魚戦がマジで楽でいい。攻撃力高いし、素早さ高いから、雑魚戦楽でいいんだけど、やわやわだから、食らい方が異常なんだよね。レベル17のワンリキが、レベル、ダメージ11も入るから、ちょっと食らいすぎなんだよな。で、スリープね。まあ、スリープも空手チョップでいいんだけど、ちょっと食らいすぎなんだよ。たまにね、上で、まあ、レベル上げしたわけよ。レベル上げしたわけじゃなくて、まあ、敵をバーって倒していったら、たまに死んじゃうんだよな。なんか、携帯扱いながら、ちょっと操作してたんだけど、あれ死んでるっつってから。あ、金が。で、ここで、技マシン28をもらうわけよ。これで多分、倒せるんじゃないかな。あ、いけるやろ、穴掘る。覚えるやろ。覚えられる。そしたら何を忘れさせるか。睨みつけるいらんかな。空手チョップはあるから睨みつけるいらん気がするんだけど、まあ、いらんか。まあ、誰か覚えるやろ、睨みつけるぐらい。もう古畑でいきます。下駄グリーも欲しいし、乱れ引っかき、まあ、いらんちゃいらんけどね。けど、まあ、結局のところ、睨みつけるはいらんやろ。砂かけやったらいいけどね。あ、ていうかさ、なんか、こないだあの、ラッキー、もうラッキー一匹縛りではないんだけど、ラッキーならレベル26で、その、金かけまくったら勝てるんじゃないか説をやったんだけど、まあ一匹で勝ったんだけど、まあほぼ一匹で勝ったんだけど、あれを使えばさ、アイテム縛りいけるんじゃない？アイテム縛りとかポケセン縛りとか全部、いけそうな気がするんだよな。じゃあまず穴掘る。こっちの方が早い、いいね。攻撃力どんな？ディフェンダーやって、あ、そっか、ディフェンダーやられるんか。半分は食らうやろ。乱れ引っ掛けるよりちょっと弱いぐらいだな。うわー、ちょっとこれ回復してさ、ちゃんとした状態で勝ちたいな。耐えたり。どうでも。うわ、くはーくはー、なんかこれ空手チョップ、多分攻撃一緒だな。あー、急所。うん、まあ、絶対急所やった。
この空手チョップ急所とアナホールどっちがいいと思うんだ。最初アナホールがいいと思うんだ。ディフェンダーしてくるけどね。穴を掘って、で、硬くなった後の、ダメージは、あー、そんなもんでしょ、空手チョップ。体当たりは、あー、そんなもんね。空手チョップは、うわー、空手チョップの方が入るなー。うわー、これちょっとなー。特殊低いから水鉄砲やられると結構痛いんだよなー。あー、ギリギリ勝てないか。回復させても、いや、回復させてワンチャン、硬くなるをやってもらう。はい、タイタリ。あ、もう一回タイタリやったら。おい、硬くなる。ギリギリ勝った。4分の1。はい、勝ち。はい、なぜか勝ちました。たまにね、なぜか勝つときあるんだよな。相手はバカだからな。ギリギリやったな。でも何回かやったら、霞戦って勝てるんだな。そう考えると。まあ、リザー、人影とかで言ったら、ずっと急所狙われるから、ずっとバブル光線か水鉄砲撃ってくるんだけど、こいつの場合は、何回かやったら、そのマンキーやったら勝てるな。4分の1で硬くなるやってくるから。4分の1硬くなる、4分の1体当たりだもんな。まあ余裕だったな、しかし。意外と簡単に勝ったな。もうちょっと苦戦するんかなと思ったけど。まあ、全然余裕だな。しかし、マンキーのこの通常回をね、見てほしい。通常回が、ものすごい楽。ものすんごい楽。見てほしい。まず、これを見てほしい。もう、このまんま、ワンリキーまで捕まえようかな。すっげえ楽なんだよな。まあ、このままスーッと行って、ちょっと倍速使うか。倍速使ってスーッと行って、ここでね、ワンリキとかなんか格闘タイプ出るんかなと思ったら、ここでもう出ないんだよな。で、ここパッとするやん。で、ここ回復の薬ね。ルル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 ルさあ、行こう。グイーンと行って。てか、ラッキー使えば、ポケセン縛りいけるな。ポケセン縛りやろうかな。ピカチュウ版だったら、ポケセン縛りいけそうよな。人影もゼニガメもさ、拾えるわけだから。人影はいらんけど。人影はいらん。けど、まあ、ゼニガメと、不思議だね。まあ、不思議だねも別にそんな大した、不思議だねもいらんちゃいらんないけど。で、ポッポね。俺、見て見てこれ、このコリザルの、マンキーの強さ。あ、空手ちょっと、でか、電光石火がね、マジで超厄介なんだよね。防御力、マジ神だから、結構食らっちゃうわけよ。でもこれ、一発なんだよ。うわ、もうね、気持ちいい。ボコボコ倒してる。でも電光石火とかすんなよし。電光石火マジで本当に思んないから。ノーマルタイプの電光石火マジで強い。まあ、いえ、マジでやめてほしい。ピカチュウ版で、ポケセン縛りやりたいなと思ったけど、これマンキーをさ、今やってるから、間違ってセーブ変なとこでしてしまって、マンキーのやつ消してしまったりしたら嫌だから。まあ、別の実況かな。さすがにな。やっぱ同じやつで、同時進行をやるときは別のデータでやりたいんだよな。これでね、わかると思うけどね。これ実況者あるあるね。てかもう、同じやつを同時にやるやつとかなかなかおらんけど。だいたいこの企画終わらしてこっちやる、こっちの企画終わらしてこっちやるだからな。まあこの格闘タイプなんて、もうサクッと終わらせますか。もう今日で終わらせようかな。だいたい今日でもうマチス行って、マチス倒して、ワンリキと、誰だっけ？ニョロボン？ニョロボンも捕まえて、まで行きたいね、今回は。簡単に行けると思うけどね、今回。で、エリカもぶち倒して、今回エリカぶち倒すまで行きたいね。てか、余裕で行けると思う、今回。めっちゃ余裕だもん。やっぱ格闘タイプというか、マンキ強え。マンキーペラペラやけどね。防御力とかペラペラやけど、全然強くていいわ。いい傷薬買っておいて、よし。じゃあ、ここの、サントアニーゴムガーッと行って、で、あれやな、のしかかり取ろうかな。のしかかりはね、ここね。もう覚えてるから。左から2番目。左から2番目ののしかかりは絶対取る。これ、RTA でも使われるからね。もう俺 RT できるんじゃねえか？
全然覚えてない RTA やろうかな。グダグダやもんな。一回やったけどさ、マジでグダグダ。一回自分で裏で通してやるっていうのが一番いいんだけどな。いつかやる。世界記録とかいらん。とりあえずなんかポケモンって確か4時間ぐらいで終わるんだっけ。4時間もかかるんか。やめとこ。4時間あったら4本できるな動画。3時間ぐらいかな。3時間ぐらいかかるんかな。そっか、そんなに時間かかるんか。それはちょっとやめとこうか。もうちょっと短いやつでやりたいな。1時間ぐらいで終わるなんか RTA。RTA 1本やりたいんだよな。ドンキスーパーのキーコングやりてんだけどね。バグ技が難しそうなんだよな。さあ、まあそんなこと、そんなどうでもいいことをやりながらここに来ました。のしかかりは覚えられるけど、穴掘るあるし別にいらんよね。てか余裕で勝てるよね、こんなゴミみたいな。渡る名前何やったっけ。ポンモンにしとったっけ。パモじゃなくてポモン。名前ポモンにしたっけ。なんかブルーとかにしたっけ。でここでもう進化してるんだっけ。まだ進化してないか。あ、それまだ進化してないか。水の石手に入ってないけど進化できんか。はい、カルテチョップ。おこつえ。これマチスも余裕やぞ。だマチスの誰だっけ、ライチュウが10万ボルトで一発で死ぬんだったらもう無理よ。まだ倒せんってことやな。えい、ゲタグリ。えゲタグリって命中なんぼなんだろう。85とかかな。はい、急所これも全然。はい、オッケー、バイバイ。いいね。いつ進化するお前は。レベル32ぐらいか。3度はカラテショップかな。半分いくやろ。絶対急所だもん。絶対急所。お、急速。うぅ、危ねえ。急所って死んでた。一回倒そう。一回倒さんとやばいわ。そうか、サンド今急所やったらやばかったな。ワンチャン死んでたな。何も食らったか分からんけど。イーブイね。イーブイ、一回回復するか。一回回復する余地あるよね。37からの鳴き声は、あんまり、鳴き声って 100% じゃなかったっけ。あれ相手の状態異常で、デバフって絶対当たらないなかったっけ。違ったっけ。あんま覚えてないわ。それは別のポケモンか。あ、自分の能力を上げるときは、絶対成功して、相手にかけるやつは、あれか。命中があるか。そうだそうだ。で、フラッシュとか、命中 70% やもんな。うん、全然覚えてなかったな。よし、じゃあ、秘伝マシン。あ、居合切り覚えるんかな。あ、ちなみに、居合切り覚えるのであれば、マンキー覚えさせるからね。覚え、あ、怒りざるになったら覚えるんかな。いや、でもそこら辺は、ちょっと無視するか。あー、そしたら謎の草とかなんか、意味よくわからん。植物捕まえなきゃいけんのか。めんどくせえな。捕まえに行くか。植物を。よーし。いや、植物捕まえんでよかったな。人影が、嫌切れ覚えるから、人影でいいな。よーし。そしたらマーチス倒しますから、このままのレベルで多分いけると思うんだよな。で、このめんどくさいところね。このめんどくさいところは、まあ、これはまあね、ゆっくりでもいいでしょ。おっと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 。はい、よくセーブして。あ、間違えた。あ、間違えた。同じところは絶対ない。全然左向かん。よいしょ、運ゲー。一発。まあ、一回ミスってるから一発じゃないけど。さあ、戦おう。Welcome to West West West。さあ、マーチっすね。これ、ライチュが強いんだよな。レベル27やったっけ ?29 やったかな ?28 か。もう惜しい。ちょうど真ん中。さあ、勝てるかな。あ、ちなみにさ、強さどんな、ここで見る。攻撃49のスベーサ、51のスベーサの方が早いんだ。これ、個体値かな。もしかしたら攻撃とスベーサ一緒かな。勝てるかな。レベル25。アナホル。メガトンパンチ。メガトンパンチはライチュー。よし。よーし。お前、効果抜群だろ。空手チョップ食らうな。空手チョップはノーマルで、急所だから、あれだもんね。タイプ1じゃないもんね。
穴を掘るは効果抜群。いって痛い、行かない、行かないのか。あ、穴掘る。あ、メガトンパンチャーライチュウか。きちゅう、きちゅいですねこれ。あ、もう一かけて倒しちゃう。まあ、まあ一応鳴き声するけど、倒しちゃう可能性が。なんで鳴き声ばっかりするんやお前。おい、めっちゃ鳴き声してくるやんこいつ。いや、もう一回やったら勝てる。そしたらもう一回やったら勝てる。めっちゃ鳴き声してくるやんこいつ。いや、もう一回やったら勝てる。今人影に鳴き声3回連続やったね。意味わからんね。おこっち、お前、おこだよ、おこ。何人影に3回連続あの鳴き声やってんだよ。もう一回やったら勝てる。ちなみにもう一回やって勝てなかったら、お月見山行きます。い、お月見山、岩山トンネル行きます。さあ、これさ、一回空手チョップの方がいいかな。一回スピーダー使うやろ。一回空手チョップ入れての、で穴を掘るで倒すでしょ。完璧、空手チョップ。よし、ほらね、ほらね、ほら、まずは空手チョップ。半分は効かんけど、うんうんうん、で穴掘る。えらい、うわー、泣き声やってこんな。あ、びっくりした、急所かと思った。からのドーン、はい、勝ち。急所で効果抜群。うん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 。急所で効果抜群って意味ねえじゃん。最初から与えとけ。はい、運ゲーで勝ちました。まあでも急所じゃなくても勝ったんじゃないかなとは思うんだけどね。で、技マシーン、10万ボルト。10万ボルトはね、確かね、怒り猿になった覚える気がする。ポケモンスタジアム2かなんかで、ね、怒り猿が10万ボルト覚えてたような気がするから、これ確かね、進化したら覚えるんだよな。あ、もう覚えれるんだ。じゃあ覚えさせよう。覚えさせる意味あるか。まだいいか。え、次はエリカ戦か。エリカ戦には使わないからまだいいや。さすがにまだいいや。ちょっともったいねえからな。もったいないわけじゃないけど、意味ねえからな。よーし。そしたら、まあ、道中。道中見しても意味ねえか。あ、ゼニガメ。ゼニガメいるか？あ、ゼニガメ、ごめん、ごめん、いない。ゼニガメいらないです。そう、ニョロボンを使うから、今回は波乗りも全部ニョロボンで。でも、ニョロボン使うとは言っても、あいつほとんどの格闘技使えないからね。地獄車ぐらい。地球投げとか使えるんだけど、地球投げは一応格闘タイプって書いておくけど、格闘じゃないからね、あれ。格闘タイプだけど、格闘タイプじゃない。レベルでダメージ与えるから、格闘関係ないんだよな。そしたら、お月見山のところまでカットかな。ワンディキー出るだろ。で、そこでファーっとやって、で、エリカ戦ボコって、今回終了かな。すごい傷薬、釣り竿のところも結構めんどくさいから。あ、野生のワンリキーが出てきたぞ。レベル19。お、いいレベルだね。捕まえよう。全部死ぬかな。うん、一旦投げるか。一旦投げて、したら蹴る、一回蹴る。空手チョップいいね。お前も空手チョップ持っとんやな。最高だな。乱れ引っ掛け一回打つか。あー、いいね。あ、二回。なるほどね。結構食らうな。もう一回やってもいいかな。1、2、これ5回やったら死ぬな。おい、2回。いや、空手チョップ強いよ。いや、お前やられるじゃん。こいつにやられる。あ、いい傷薬やったよね。いい傷薬買ったよね。回復の薬もあるんか。こいつにやられちゃうよ。普通に。いや、スーパーボール使おう。やめて。こいつ強っ。スーパーボール。スーパーボールあったよね、一個。よしよし。拾えるからな。拾えるから、取っと。よーし。小さな体だが、
力持ち、その上いろいろな格闘技をマスターしていて、とてもとても強い。まあ、何しようかな、ワンリキ、ゴーリキか、ゴリエモンにしよう。よし、決まった。もうすぐ決まった。ゴリエにしよう。ゴリエ、もう強いよ、絶対強いじゃん。よし、じゃあこいつ育てていこう。こいつも強いだろうな。あ、ちなみにこれ、ゴリエモンは、あれ、居合切り覚えるかな。居合切り覚えるんだったら居合切り覚えさせます。うん、覚えんね。よし。よかった。覚えれるなら覚えさせる。これはね、縛りプレイだったとしても、関係なく使っていきます。よーし、ワンリキへの強さをちょっと見てからカットするかな。エリカ戦のところぐらいまで。エリカ戦のところ、うん、エリカ戦のところぐらいまで。どれぐらい強いんだろうな。ワンリキ、レベル19。てかさっきまで誰だっけ、マンキー、レベル10、最初始まった時レベル19だったもんな。で、強さは38、攻撃力高いね。あのね、やっぱ特殊が低いな。素早さも低いんか。で、空手チョップだけか。まあ、空手チョップだけでもいいけどね、全然。あ、いいね。じゃあ、まずはヤドンを皆殺しにしていくか。カラカラとヤドンを殺していくか。ぶっ殺しに行きますか。あ、まずズバッと。まずズバッと。うわーいい背中だね。男の背中って感じがするね。うカルブチョップ、はい、失敗。てか素早さが、素早さの種族値が低いから、あんまり急所当たらん。当たる当たる。しかしもうこいつの攻撃全部急所じゃん。いいね、カルブチョップしかないけど。ひっかく覚えんかな、切り裂く覚えんかな。切り裂く覚えたらいいんだけどな。切り裂く覚えるやつで一番早いやつってやっぱダグドリオとかサンドとか人影とかリザードンとかなんかな。でもあいつら全員ノーマルタイプじゃないんだよな。やっぱノーマルタイプで一番強い引っかくはやっぱペロシャンなんだよな。ペロシャンとかもう一匹縛りとかやったら超余裕な気がするわ。しかもあいつ多分バブル光線とか覚えそうやもんな。波乗りとかノーマルタイプだから。こういう下げてもこの急所って意味ねえぞ。あれ、急所当たってねえ、急所当たってないだと、急所当たってないだと。よし、急所いいね。急所が、うー、骨コンボ来たね。レベル、レベルとかどんだけ、19ぐらいくらったね。死にます。じゃあおこ出すか。もうこっちゴリエモンやった。ゴリエモンいじめられておこやぞ。地面だよな。まあ、空手チョップでいっか。地面って、水以外効果抜群って何？知らん。全然知らん。全然知らん。あ、なんだ？あれか、氷かな？水氷かな？水氷だけ？エスパー。エスパーの弱点は虫。虫ゴーストだったかな。まあゴースト、ゴーストはバグで効果抜群にならんやった気がするけど。おお、念力。はあ、なるほどね、念力ね。あー、そっか、やばいですね。これ、ゲタグリのが食らうか。あ、効果今一つか。だからちょっとかな、効果今一つだよね、確か。うわー、念力。しかも、ピカチュウ版になって、そのエスパー系の技が、ちょっと速くなってんだよな。あ、これワンチャン死ぬぞ。ワンチャン負けるぞ。傷薬使っとくか。傷薬一回使っておいての。わ、念力超使ってくるじゃん。いや、効果抜群、ガンガン使う。うわ、これ宿強いの。うん、カルテチョップ。こっちの方が速いから。急所。いや、急所絶対食らう。いや、急所当たってね。あー、ヤドンが強いじゃん。あれ？ボコすはずやったのに負けちゃった。マジかよ。ねえねえ。もうこいつ倒そうかな。まあ、嘘だけど。絶対やんないけど。マジか。やられちゃったな。このヤドン倒したらちょっと倍速にするか。このヤドンちょっと強えぞ。全然攻撃してこいんや。さっきまでずっとこいしょったのに、こいつすっげえふざけとるな。ちょ待てよ。まずはこのズバッと血末に上げてからカットしよう。
ヤドン、チマスにあげてからカットしよう。ヤドンやべえな。レベル27。あ、そっか、変えたけか。もうゴリエ倒してもらって、それで反撃で、倒すしかねえか。てか、このズバットも結構強いな。やるやん。で、回復。傷薬で回復して、さあ行くぞ。このヤドン倒さん限りは、ちょっと先に進め。ちょっと、倒してくれ。倒してくれ。カラカラは別に余裕なんだけど、もうカラカラで負ける時点でもうダメよ。もう変えない。変えない。変えてダメージ食らって、結局負けるっていう事態になりかねんから。てか、ワンリキのさ、素早さっていくら？超低いんだけど。普通に急所当たんないんだけど。どれぐらいワンリキ？あ、ワンリキ。ワンリキ。ワンリキ。あった。素早さ35。素早さ35か。じゃ、マンキーは？マンキーなんぼなんだろう。マンキー、マンキー、マンキー。全然倒せないな、こいつ。マンキーどこやねん。レベル20になったね。よし。マンキー全然見つからん。マンキー！お、ゲタグリ覚えた、いいね。ゲタグリ覚えたのはいいんだけど、マンキーどこ？マンキー全然見つからん。マンキー何番？あった。ナンバー56。素早さは、お、素早さ70もあるんだ。高っ。ゲタグリは格闘だもんな。まあ、空手チョップだな。70もあるんか。そりゃ急所当たりやすいわ。で、ゴリエは35だもんな。そりゃ当たらんよね。強いね。君強いね。ここで変えたら宿に負けちゃうから。わー、そうなんや。70もあるんだな、素早さ。じゃあもう、宿に、おこだよ。カラテチョップ。食らいやがれーよっ。念力が、さっきなんで負けたんやろ。ポケモン変えたからだよな。でも念力すげえ食らうな。そうよな。変えて念力食らって3分の1食らって、そりゃ死ぬわ。まあ、ちょっと強いな、念力。念力が強い。ヤドンが強いんじゃない？念力が強い。セーブ。さあ、こっち、ここに来ました。エリカ戦の前にライバル戦があったね。完全に忘れた。じゃ、このライバル戦やったら終わろうかなと思います。エリカ戦行って終わろうかなと思ったけど、ライバル戦完全に忘れた。完璧に、完全完璧に忘れた。で、今どうなったかというと、ゴリエ。見てください。レベル25。攻撃力が高くていいね。ただ、素早さが低いから、急所がマジで全然当たらん。ということで、のしかかり、覚えさせてます。ね。んで、この、おこ、とうとう、進化してます。倍速中に、進化したんで、ってなって、あ、もういっかっつってから、そのまま進化させた。まあ、いいやね。で、10万ボルトとか覚えるんだけど、で、特殊高いよね。51で結構高いから、10万ボルトも結構火を吹くんじゃねえかなって。まあ別に、火吹くわけじゃないんだけど。まあでも、能力値はこんな感じ。で、居合切りは覚えなかったんで、まあそのまんまで、居合切りは覚えさせずに行きます。まだよ。あ、間違えた。あ、穴掘るとこしたよ。ちょっと待てよ。攻撃力69。28で69。進化してて、69。あー、ゴリエ52で本当に高いね。いい攻撃力だね。いつ、ゴリキになるんだろう。いつ、本物のゴリエになるんだろう。早くゴリエになってほしいね。さあ、まずは、このライバルを地祭りにあげますか。今回の、マジで、格闘タイプ縛りは、もう格闘タイプってほとんどノーマルタイプだから、
もうゴリザルが10万ボルト覚えるし、ニョロボンが水格闘だから水タイプ覚えるわけよ。すんごい強いね。じゃあまずは鬼ドリルを、これね、空手チョップよりもね、のしかかりの方が強えんだ。なんでかって言ったら急所当たんないから。うん、急所当たりません。ごめん、マジで急所当たらん。3回に1回ぐらいかな、感覚的には。全然当たらん。ただ鬼ドリル強いな、こいつ。オウム返し。鬼ドリル強いね。飛行タイプ縛りやってないな、そういえば。飛行タイプ縛りやるかもしれない。飛行タイプ縛りなんか簡単な気がして。電気タイプ縛りはもうピカチュウ1匹縛りやったから、やるつもり全くないという、ね、まあ、いよいよなくなったらやるかもしれないけど。まあ、空手チョップでいっか。いよいよ企画がなくなれば。企画なんてね、一生あるから。ポケモン一生遊べるゲームだから。で、ロコンね。ロコンか。ロコン出てくるんだ。じゃあな、これで。さよなら、バイバイ。あ、これもしかして、今回、シャワーズになる可能性があるから、ロコンなんかな。多分、それによってポケモンがちょっと違うとかあるよね。コイル？コイルだっけ？覚えてない。まあ、コイルとかロコンとか、まじ穴を掘るの餌食やな。えい。穴掘るつんにょ。いや、マジで怒りだっつ。なんの苦労もない。はい、カラテチョップ。はい、3。はい、3度も。ドーン。3度もドーン。砂かけあるんか。まあ、厄介なやつやな。まあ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 、それでも余裕なわけよ。でも、ほぼ、100% 近いぐらいの急所率やないかな。はい、ゲタグリドーン。はい、弱い。やべ。怒り猿超強え。なに、今回も余裕縛りやな。別に大してレベル上げとかしないんだけど。ただ次のエリカ戦からの今日からの夏目。夏目が多分やばい。夏目どうするかなんだよな。だけど夏目はとりあえず一旦無視して、カツラ戦とか行って、っていう感じの流れになるんだろうな。間違えた。じゃあ、あとは、まあ、いつも通りピッピン人形を使って、下のところは無視して、あんまりレベル上げずに、まあ、エリカ戦、強戦、夏目戦。まあ、夏目戦は行かないと思うから、グレン戦、行きたいかなと思います。いやー、ちょっとなー。あと、ニョロボン。もう捕まえておく。だから次のエリカ戦はニョロボン捕まえて、水の石用意して、で、冷凍ビームをぶさしてエリカをボコボコにして、ボコボコにするところから始まる感じやな。よーし、一旦セーブして、一旦終わるか。